見れなくなると思ってる人がいるの？24年から放送しないっては言ってないよね。 J3 の権利は、まあ、J リーグが今は持っていて、結構その J3 の権利はクラブにとっても大事だし J リーグにとっても大事で、ののチャンネル。じゃあお疲れ様です。お疲れ様です。今日は視聴者の皆さんから寄せられたコメントをご紹介したいと思います。はい、まずですね、アメスピさん、これは YouTube の動画に対するコメントをいただきました。はい、ダゾーンが2024年から J3 を放送しないとの話ですが、うんうんうん、2024年から、はいはいはい、理由と今後の放送媒体について詳しく説明が欲しいです。なるほど。ということですけども、24年から放送しないっては言ってないよね、ダゾーンが。だって今のシーズンだってその権利を持ってるのはダゾーンがね、ワンとツーで、でもスリーはやってるじゃん。はいはいはい、はい、でそういった形態になるかもしれない。あ、まあ、いずれにしても J3 の権利は、まあ、J リーグが今は持っていて、今シーズンに関して言うとダゾーンさんに渡して、まあ、流してくださいということで、まあ、全試合見れるようにしている、うん、はい、でじゃあ来シーズン以降どうするかは、まあ、これからだけど、例えば権利持ってるわけでその権利欲しいっていうところがあればそこにまあ渡して放送することもあれば、 J リーグが今でもやってるのかな、 YouTube で J リーグで放送するとか、うん、だから温度、J リーグの温度メディアとして J3 を全部 J3、 あの J リーグがどっかで中継する放送するってこともできるし、多分ね、何を選ぶかは、まあ、多分今シーズン中に来年以降のことはね、でまた同じ、今と今シーズンと同じ例えばダゾーンの中で見れるかもしれないし、まあ、そこはだからこれからこれから、ただいずれかの形で全試合を何らかの方法で見れるってことには変わりはない。会見でもおっしゃってましたね、 100% その見れる環境が作る。そうなんか言ったんだけど、見れなくなると思ってる人がいるのってなんか聞いたんだけど、俺スタッフに、まあ、来年も引き続き JS では見れるよっていうことですね。そう、それはもう、はい、多分いつも通り変わらないと思います。形が違えど、もしかしたら、うんうん、はい、でも分からない、例えばこれ本当、例えばだよ、 J3 の権利がめちゃめちゃ高くなる可能性はゼロではないじゃん、はい、スーパースターが来たりとかで分かんないけど、はい、でどっかがすごい権量で J3 の権利を買って、はい、ダゾンじゃないとか、ね、でそこで見る、でも見るのにめちゃめちゃ高い権量だから月1万5000円ですとか、そういうこともあり得る、まあ、ゼロではないよね。だから、まあ、そうですね、そういうことで逆もあるじゃない、あ、もしかしたら無料で見れるかもしれないしとかね、お金は払うかもしれない、それはもうあの可能性としては全然ある、 どちらにしてもある、もしかしたら YouTube で無料で見れるかもしれない、うーんかなとかね、いろいろだから、それはその見てくださる方の側から見るとそうだけど、逆に今度多分 J リーグ側というか、これからじゃあ J リーグでどういうこう見せ方とかお伝えの仕方をするのがいいのかみたいなのは、いくつかのプラットフォームであの権利を買ってもらって流すのも一つあるし、分かんない、5年10年後にはもう自分たちで何かを流すということもあるし、自分たちでやるときにどんな内容、まあ、試合内容とかではなくてその周りに付随するものをどんなものをつけたらもっとサッカーファンの人たちに喜んでもらえるかみたいなことの、まあ、準備とか頭の体操とか、まあ練習とかをすることも必要だったりすると思うから、結構その J3 の権利はあのクラブにとっても大事だし J リーグにとっても大事で、一番見てほしい人たちって J3 のクラブからするとやっぱり地域の人っていうことになるのね。でもちろん遠くで遠くのクラブ見たいなっていう人も、もういるのは分かるんだけど、まずスタジアムに来てもらう可能性が一番高い人っていうのはまあ近くの人たちなんで、その人たちに試合を届けるのはやっぱり地上波が良くて、地域の地上波 でそこでたくさん出ていくように今回の契約では、まあ、あの J リーグが、まあ、権利を戻して、地域に開放してやってもらうっていうことかな。
その地域のテレビ局が放送できる安くなったってことなんですか。放送できやすくはなった、安くなったというか、今までも例えば一定の試合はできなくはなかったけど、今 J3 に関して言うと今年以降は全部試合やろうともできたりするから、あとはそこの権量がどうとか、そのじゃあその数字が取れるか、取れないと、テレビ局もまあ収入的に大変だみたいな問題をどう解決するかというものさえできれば何試合でもできる。それをまあリーグも、まあ、お金も人も使ってなるべくたくさん地域でゲームが放送されるように、だ多分どのぐらいかな、地域のローカルでの J3 の放送やって、例えばね 10%、まあ、10% いくって まあまあ大変なんだけど、 10% いったらはるかに多い数の人がまあ見るわけで、まあ、効果とか価値は十分あるじゃない。だその数字が地域で上げられるようにクラブとリーグは どうそのプロモーションするかって、そっちの方がまあうまく成長できそうな気はしますけどね。やっぱ無料で誰でも見れるような機会を増やしていくって言って、そうだ、あとはまあ J1 も J2 もその枠は多く、まあ、まあある獲得したっていうとなんかちょっとあれかもしれないけど、できてるんで、あとはその限度の範囲でどれだけ多く無料で見せながら関心ある人を増やしていくかっていうことをやらなきゃいけない。潜在層をリリースする方法っていうのはやっぱそれが非常に重要ですもんね。この、まあ、いろんな、ね、技術的なこともいろいろ進化してるじゃない。だ特化したものだけじゃなくて、日本ってのメディアってこういう歴史があって、まあ、実際にもう生活の中の一部にまだまだ、ね、メディアテレビなんかはなってるわけなんで、それを使わない手はないよねっていうところじゃない。なかなかこういう YouTube も最適化されちゃってるんでね、好きな人には届くようになってますけど、うん、はい、俺のとこ飛んでこないもんですよね。こういうことになる、うん、こういうことなんですよ。俺のとこ全然来ないもん。なかなかこういうことも起こるんでね、うん、はい、好きなもの以外、興味あるもの以外を届けるって言ったら、やっぱそういうマス媒体が重要なのかなと。野々さんに伝えたいことや聞いてみたいこと、はい、番組の感想などハッシュタグののチャンネルをつけて SNS に投稿してください、うん、また J リーグ公式サイト jliegu.jp のお問い合わせフォームからも受け付けていますので、どしどしお便りお待ちしております。はい、お願いします。